ございます。こんにちは、こんばんは。リンリンです。久しぶりに動画撮りました。撮れなかった理由は、中間テストだったんです。久しぶりやな、これね。で、久しぶりにやっていこう。汚い。親が帰ってくるまで。親が帰ってきた。あんまり親帰ってくるとめんどくさいんでやめます。NG 動画として。いや、今日の夜中撮ります。というわけで、じゃあな。